撮影現場に向かっております。今日は長丁場ですよ。13時入りの19時終わりとかかな。ちなみに日傘を差しております。メンズもね、日傘をね積極的に使っていいと思うんですよね。なかなかそういうのをね、こう使いづらい世の中でございますが、メンズはね、でも僕がそれを広めていきたいなと。メンズだって日焼けしたくないんだと。ちょっと今一人しかいないんでマスクちょっと外しますが、今日はですね、メイクさんもいらっしゃって衣装さんもいらっしゃるので、ちょっととあることを聞いてみようと思って、 BTS のジョングクにしてくださいというふうに。今日の企画、突然メイクさんに BTS のジョングクにしてくださいと頼んでみたら、まさかの結果に。シフティマガジンのところに来まして、今からメイクをしてもらうんですけれども、はい、メイクさんにちょっとお願いしたことがございまして、はい、BTS のジョングクにしてください。よろしくお願いします。はい、頑張ります、はい。ジョングクまず検索から始めて、ジョングクとテテの違いがちょっと分かんない。あ、そこからですか。なるほどなるほどなるほど、はい、はい。あ、サンクリーム塗っちゃったんですけど大丈夫ですかね。 OK です。はい、痛いです、大丈夫です。大丈夫です。なんかね、日を差してる。あ、日焼けしないように。でも今日はその外ロケって聞いたので、うんうん、あ、そうですね。お願いします。なんかちょこっとだけお話聞きました。めっちゃ好き、私。あ、そうなんですか。アーミー一番好き。ちゃんとアーミー。脱毛してます。こことここだけしました。4年ぐらいかけて。そんなかかるんですね。そうですね、濃いから。はい、これ何のトナーですか。すいません、気になって。はい、合格しました。お、すごい、はい、化粧品成分検定。成分の方が、ね、はい、はい、うわ、あれコルビですか。ゴリゴリですよね。痛い。めっちゃゴリゴリ。全然これ力入れてないです。本当ですか。プロ、プロ。すごい。怒ってます。怒ってない。やつ当たりとかでしない。急な無茶ぶりのあれを頼んだから。一日十数時間ずっとパソコン一般しながら。頭皮が硬いと。ああ、でも言われます、頭皮硬いって。なんか良かったんですよ。おすすめみたいな。買いました。ケンザ、黒、バリカタ。あ、バリカタ。ラーメンですか。確かにそうなる。頭皮マッサージのシリコンのブラシじゃないけど、ゴリゴリ。あ、福岡出身なんですか。福岡です。そうなんですね。なんか横浜って感じしません。なんで。一回しか行ったことないし。今何パーセントですか。グク何パーセントですか。グク、グクか。ジンじゃん。ジン。あ、ジン。ジンですか。いきなり。いきなり。ジン率じゃ今何パーですか。80%にしよう。あ、結構高いですね。ほぼほぼ。韓国人、ここ大事ですよね。そうですね。でも顔、僕韓国人っぽくないってよく言われます。飛行機乗っても、いつも韓国行く時も日本帰ってる時も CA から日本語の税関のやつ渡されます。で、僕が、あ、じゃあ韓国人にえ、あ、僕韓国人ですって言うと、あ、韓国人にせよって言ってくるから。高精度は、はい、提出してるの。はい、そうですね。で、フィードバックもらっ、髪型が決まった。ジョングクじゃない気がする。ジンになった。明るいのかな、わかんない。黄色なのかな。でもかっこいい。これはこれでかっこいいかな。大まかに韓国アイドルにしといてもらっていいですか。だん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 ぼかしていく。ありがとうございます。わあ、すごい。自分じゃできないです、こんな。あ、
もうこれじゃあ明日からちょっとビッグヒットの事務所に行って、うん、ジョングクが風邪ひいたら代わりに。これでとりあえず。はい。どういう状況それ回ったらハートになっちゃう。ありがとうございます。まず見てください。わぁ、食レポ、食レポ、ボッパン、ボッパンやります。でもカムジャタンが美味しいならカムジャタン食べたいですよね。何か飲み物があるんですか？飲み物何がいいですか？じゃあレモンサワー。普通にウーロン茶で。レモンサワー好きです。レモンサワー好きなんですよ。大好きなんですよ。何かあるとレモンサワー。結構ネギ多めですね。あ、じゃがいもじゃないです。あ、じゃがいもじゃない。カムジャタンのカムジャはじゃがいもじゃないですよ。なんあのこの骨の肉のことを噛んじゃってます。たまたま同じ言葉なんですけど、じゃがいもっていうのと、そうなんですよ。で、たまたまじゃがいもも入ってます。食レポいただきます。もう味濃い。味濃い。食レポの一言目それでいいの。あ、濃い味好きなんですよ。夏ってやっぱ塩分こう抜きがちじゃないですか。ナイスフォロー僕。食べるところ。食べにくい。いろんな意味で。いろんな意味で。いろんな意味で。OK。はい、ということで撮影が終わりました。あれでももう一個ありましたよね、確か。なんか5時からなんか ありますよね。例えばインタビューが、インタビュー、はい、服は着替えて次の現場に向かいます。バッテリーがない。ということでじゃあ次の現場に。あれなんかドンキホーテ入ってく。ドンキホーテ、ドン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 キ。